皆さん本日は本当にありがとうございました。僕もですね、シトリーという役に出会えて、いろんな幅が、すいません。どうしたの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 血でも吐くの今ちょっと、グハって感じだったよね。本当に今、びっくりしました。びっくりしました。いや、なんですけど、時間帯多分1号車目って女性でも多分僕これ1回目じゃないんです。花粉症だ。風邪です。すいません、ちょっと朝体が弱くて。そうだ、大丈夫ですか？具合悪い。はい、すどっちですか？すいません、僕2両目いけばいいです。くしゃみが